皆さんこんにちは。いつもこの動画を見ていただきましてどうもありがとうございます。今日はですね、前回の動画を編集していた時にですね、彼は何々でした、彼女は何々でしたっていう表現のですね、練習がちょっと少ないなっていうふうに感じたので、今日は急遽予定を変更しまして、彼は何々でした、彼女は何々でしたっていう表現をですね、もうちょっと練習してみましょう。でもまずその前に単語の練習からいきましょう。いつも通り私、皆さん、私、皆さんっていう形ですね、大きい声で一緒に練習してみましょう。準備よろしいですか？ OK, repeat after me. Angry, angry.Delicious, delicious. Busy, busy. Full of people, full of people. Exciting, exciting. Terrible, terrible.Very good. はい。それでですね、前回練習した通りですね、私は何々でしたっていうんであれば、例えば、私は怒っていましたっていうんであれば、I was.Angry になります。で、あなたは怒っていましたっていうふうに言い切ってしまう場合には、You were angry。で、あなたは怒っていましたかっていうふうに聞く場合には、You と were 入れ替えていただいて、Were you angry っていうふうに言っていただけるわけです。じゃあ、そしたらですね、今日は彼、彼女、またはそれは何々でしたっていうのを表現いきましょう。彼は何々でしたっていう場合にはですね、He was になります。He was 3回いきましょう。せーの。He was, he was, he was. もう一回、はい、どうぞ。He was, he was, he was. で、he was. で、彼は何々でした。なので、彼は怒っていましたって言うんであればどういうふうになるでしょう。はい。正解は、he was angry っていうふうに言っていただければ OK です。じゃあ、彼女は怒っていました。彼は怒っていたじゃなくて、彼女は怒っていましたって言うんであればどういうふうになるでしょうか。はい。正解は、he の代わりに、she にしていただいて、she was.angry っていうふうに言っていただければ OK です。言ってみましょう。She was angry, はい。She was angry, はい。はい。で、例えば、それは美味しかったですよとかっていうふうに言いたいんですけども、美味しいってちなみに何て言うんでしたっけ？美味しい。はい。何通りかあるんですけども、そうですね。例えば、先ほど練習したのが、delicious となります。なので、それ美味しかったですよっていうんであればですね、それ、it を使っていただいて、It was delicious. っていうふうに言っていただければ OK です。It was. 3回いきましょう。せーの。It was. It was. It was. もう一回はいどうぞ。It was. It was. It was. OK. Very good. じゃあ行ってみましょうか。私、皆さん、私、皆さんってな形ですね。彼は何々でした。行ってみましょう。He was angry. はい。He was angry. はい。He was busy. はい。He was busy.Okay, very good. じゃあ、彼は忙しかったですって言うんであれば、He was busy になります。じゃあ、彼は忙しかったんですかっていうふうに聞く場合にはどういうふうになるでしょう。はい。語順を入れ替えていただいて、was を he の前に持ってきます。で、was he っていうふうに言っていただければ OK です。じゃあ、was he 参加いきましょう。せーの。was he, was he, was he. はい、どうぞ。もう一回はい、どうぞ。Okay, very good. じゃあ、先ほど he was で練習したので、じゃあ今度は、彼女は何々でしたか、彼女は怒ってましたかっていうふうに言う場合にはどういうふうになるでしょう。はい。彼女は何々でしたって言うんであれば、she was なんですけども、こちらも語順を入れ替えていただいて、was she っていうふうに言っていただくと OK です。行ってみましょう。was she, was she, was she. はい、どうぞ。もう一回。じゃあ、彼女は怒っていましたかっていうふうに、英語で何て言ったらいいでしょう。はい。正解は、Was she angry? っていうふうに言っていただければ OK です。じゃあ、彼女は、昨日忙しかったんですかって何て言ったらいいでしょう。はい。正解は、Was she busy? って昨日、何て言うんでしたっけ。そうですね。Yesterday。なので、Was she busy yesterday? っていうふうに言っていただければ OK です。言ってみましょう。Was she busy yesterday? はい、どうぞ。Was she busy yesterday? はい。OK, very good. で、彼、彼女はそれは何々ではありませんでしたよっていう場合には、wasn't っていうのを使っていただければ OK です。なので、それは何々ではありませんでしたって言うんであれば、it wasn't。彼女は何々じゃありませんでしたって言うんであれば、she wasn't。彼は何々じゃありませんでしたって言うんであれば、he wasn't っていうふうに言っていただければ OK です。じゃあ、he と she 先ほど練習したので、
今度は it を使って、それは何々ではありませんでした。言ってみましょう。It wasn't, it wasn't, it wasn't, せーの、はい。もう一回。Okay, very good. なので、それは美味しくありませんでしたって言うんであればどういうふうになるでしょう。それは美味しくありませんでした。はい。正解は、It wasn't delicious. っていうふうに言っていただければ OK です。じゃあ、それは何々ではありませんでした。私、皆さん、私、皆さんで練習してみましょう。準備よろしいですか ?3、2、1、start. It wasn't delicious, はい。It wasn't delicious, はい。It wasn't full of people, はい。It wasn't full of people.It wasn't exciting. It wasn't exciting. It wasn't terrible. It wasn't terrible. はい。Okay, very good. はい、じゃあそしたら皆さんに質問なんですけれども、皆さん、昨日お忙しかったですか？ってちなみに言いたいんですけれども、あなたは昨日忙しかったですか？ってなんて言ったらいいでしょう。はい。あなたは昨日忙しかったですかって言うんであれば Were you busy yesterday? っていうふうに言っていただければ OK です。で、ちなみに皆さんお忙しかったですか昨日。はい、もし忙しかったんであれば Yes, I was busy yesterday. もし忙しくなければ No, I wasn't busy yesterday. っていうふうに言っていただければ OK です。じゃあちなみに昨日夕ご飯は食べられましたか。で、例えば昨日の夕ご飯の話をしててですね、それは美味しかったですかっていうふうに聞きたいんですけども、それは美味しかったですかなんて言ったらいいでしょう。はい。正解は、Was it delicious? っていうふうに言っていただければ OK です。言ってみましょう。Was it delicious? はい。Was it delicious? はい。どうですか皆さん。昨日の夕ご飯は美味しかったですか ?Was it delicious? っていうふうに言われて、美味しかったんであればどういうふうになるでしょう。はい。そうですね。It was delicious. っていうふうに言っていただければ OK です。もし美味しくないんであればですね、It wasn't delicious. っていうふうに言っていただければ OK です。はい。そしたらですね、あっという間に時間になってしまうんですけれども、ここまで何か質問とかありませんか？で、はい。質問されても、画面越しに答えることはできないんですけれども、はい。もし何か質問がある方はですね、誰か、英語の講師を探してですね、質問してみていただけたらと思います。はい。いい加減ですけれども。すいません。今日もどうもありがとうございました。Thank you very much for watching and see you next time. Bye!